はい、ただ場所が変わりまして、はい、ただ場所が変わりましてですね、今僕はですね、デルタ航空の客室の中にいます。で、これからですね、機内食を食べてみようと思います。僕が食べるやつはですね、これですね。見えるかな、ちょっと見えづらくて大変申し訳ないんですが、これですね。ちょっとチキンを食べてみようと思います。メニューはですね、なんかこうなってますね。はい、まあこうなってます。僕が食べるやつはですね、豚鶏むね肉のマッシュルーム添えとほうれん草リゾットミックスベジタブルを食べてみようと思います。はい、はい、食べてみようと思います。油が乗ってて美味しいですね、やっぱり。まあ、そこのお店の味とそんな変わんない気がします。はい、じゃあちょっと軽くサラダも食べてみようと思います。ドレッシングが非常に味濃いですね、思っちゃう。ですね、機内食は結構味が濃く作られてるんですね。飛行機はですね、結構高い高度で飛行する関係でですね、結構機内食が結構味をよく塩分で濃くしてるんですね。だからその関係が多分してると思います。はい、あとちなみに僕は今赤ワインを今飲んでおります。はい、まだまだフライトは長いと思いますが、なんとかいろいろ楽しみたいと思います。はい、ですね、コーヒーが出されたんですけれども、見てください、これデルタのコーヒーはですね、なんとスタバなんですね。なんとスタバがコーヒーが飛行機で飲めるなんて普通はないんですが、飲んでみたいと思います。いや、店の、まあ、そんな味は変わらないと思いますね。はい、まあ、よくできた品物だと思ってます。はい、はい、ただいまロサンゼルス国際空港到着しました。ここはですね、デルタ航空のビジネスクラスになってこうなってますね。あー、なかなか、まあどうなんですか、なんか、まあ、基本的な設備は整ってますね。まあフォア張りになってとてもいい座席となっております。これからちょっと、まあ入国審査とか税関とかしまして、これからちょっとラスベガスへ行こうと思います。はい、はい、今はですね、今、ロサンゼルス空港のですね、今国内線乗り場にいます。これからでラスベガスにこれから行こうと思いますね。まあこうなってますね。これこれからここから搭乗口から乗って行こうと思います。なんか結構いろいろ飛行機とか止まってるんですね。なんかやっぱデルタ多いですね、やっぱり。見てください。羽田ですと結構ボーイング777が多いと思うんですけど、やっぱりアメリカ国内ということで、やっぱあんなちっこい飛行機がいっぱいいますね、やっぱり。はい、僕らが乗る飛行機は小さい飛行機にこれから乗ろうと思います。はい、はい、ここはですね、トランプタワーのホテルですね。見てください、上にトランプって文字があります。ですね、とてもなんか金ピカですね。窓もなんかすごい金っていうか、なんか特殊な、鏡をなんか使ってるらしくて、なんか本人のなんか社長の性格、まあ今のアメリカは大統領なんですけども、それがすごい表れてますね。なんか金が第一主義っていう感じがしますね。はい、トランプタワーです。はい、で今街中を歩いております。これがですね、ベネチアンホテルですね。はい、なんかいろいろとなんか塔もありますし、ここなんか噴水があります。はい、いやー、今ラスベガスってとても暑いですね、やっぱり。日差しは東京と変わらないんですけれども、ジメジメする感じはあんまないんですね。はい、でもなかなか歩くね、本当に辛いですね。はい、まあこうなってますね。ま
あこれからもいろいろ送ります。はい、ここはですね、エッフェル塔があります。ホテルにエッフェル塔、まあこれ半分、なんか本物のなんか半分ぐらいの大きさなんですけど、やっぱでかいですね、やはり。はい、で、まあ結構いろいろ、まあ街中もあります。一応なんかこれ登れるらしいですけどね。はい、高さは多分150メートルぐらいありますかね。はい、これから噴水ショーやります。ご覧ください。